はい、皆さんこんにちは、ゆかです。本日の動画は実用日本語です。実用日本語シリーズの動画では、日本人同士の自然な会話表現が学べます。これまでにもタクシーやチケット売り場、レストラン、カフェなどいろいろな場面の会話を紹介してきました。今日はホテルで朝食を食べる時の会話をご紹介します。朝食がついているプランでホテルに宿泊した時、朝食会場でスタッフの人とどんな会話をしますか？先日私が京都へ行った時にこちらの Vlog を撮影しました。今日はこの Vlog の一部分を使って皆さんに私とスタッフの会話をご紹介します。それでは早速始めましょう。まずは基本の流れを紹介します。以前実用日本語シリーズの動画を見たことがある方は、この流れの説明の部分は飛ばして直接練習から始めてください。まず日本語の字幕がない動画を一度見ます。この時日本語の会話が全く聞き取れなくても問題ありません。今日約30分間の間にいろいろな会話表現をご紹介します。30分後にはある程度聞き取れるようになりますので、今はとりあえず全体の流れが把握できれば OK です。続いて私から重要なキーワードを10個ご紹介します。このキーワード10個に注目してもう一度同じ動画を見ます。ここでは1つ2つの単語が聞き取れるかもしれません。続いて重要な表現について私から解説をします。そして日本語の字幕がついた動画を一度見ます。最後に字幕がない動画を見ます。最初に字幕がない動画を見たとき、何もわからなかった人も最後にはある程度わかる部分が増えてきます。この約30分間の間に自分が成長したということを実感してください。それでは早速始めましょう。それでは字幕がない動画を一度見てみましょう。今の時点で聞き取れる部分がなくても心配しないでください。全体の流れを把握してください。今日使う動画は私が京都のホテルで朝ごはんを食べるために朝ごはんの会場へ行く場面です。その会場へ行った後、ホテルのスタッフの人と少し話をします。そのような場面です。では見てみましょう。どうぞ。おはようございます。お一人ですか？はい、一人でお願いします。和食ですね。はい。はい、こちら。ありがとうございます。ぜひこちらの方でお好きなところどうぞ。お飲むのこちらからどうぞ。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、いかがでしたか？今の時点で何もわからなくても心配しないでくださいね。今日の動画を最後までしっかり見ればわかる部分が必ず増えます。それではここでキーワードを10個ご紹介します。こちらです。おはようございます。一人。お願いします。和食。こちら。席。お好きなところ。お飲み物。豆腐。ございます。はい。ではこのキーワード10個に注目してもう一度同じ動画を見てみましょう。どうぞ。おはようございます。お一人ですか？はい、一人でお願いします。和食ですね。はい。はい、こちら。ありがとうございます。ぜひこちらの方でお好きなところどうぞ。お飲むのこちらからどうぞ。はい、ありがとうございます。はありがとうございます。はい、いかがでしたか？おはようございますとか和食など何か聞き取れた部分がありましたか？では続いて私から重要な表現をご紹介します。
ホテルの朝食会場のドアが開いて、私が中へ入った時に、スタッフの方がこのように言いました。おはようございます。一人ですか？おはようございます。お一人ですか？はい、一人でお願いします。おはようございますは朝に使う挨拶の表現です。おはようございますは丁寧な言い方です。カジュアルな言い方はおはようです。今回はホテルのスタッフの方がおはようございますと言いました。おはようございます。一人ですか？おはようございます。お一人ですか？はい、一人でお願いします。日本語の挨拶の言葉はいろいろあります。朝はおはようまたはおはようございます。昼はこんにちは。夜はこんばんは。これは挨拶の表現です。ただ、友達や家族など親しい関係だと、おはようは言いますが、こんにちは、こんばんははほとんど言いません。実は、おはようございます、こんにちは、こんばんはというのは比較的丁寧な表現なんです。こんにちは、こんばんはにはカジュアルなバージョンがありません。それで、友達や家族に対しては、おはようとは言いますが、こんにちは、こんばんはとはほとんど言いません。皆さんが日本でホテルやレストラン、またお店などに行った場合、そのスタッフの方は皆さんに対しておはようございます、こんにちは、こんばんはと挨拶をしてくれるかもしれません。その時は皆さんも相手に対して丁寧におはようございます、こんにちは、こんばんはと返事をしましょう。同じことを繰り返せば OK です。向こうがおはようございますと言ったら、こちらもおはようございますと言います。おはようございます。一人ですか？おはようございます。お一人ですか？はい、一人でお願いします。続いて、人数を表す言葉、一人が出てきました。一人ですか？おはようございます。お一人ですか？はい、一人でお願いします。人数を表す表現として、1人、2人、3人、4人、5人というこの漢字を使った表現以外に、1名、2名、3名、4名、5名という名を使った表現もあります。疑問の形はそれぞれ何人、何名です。この2つの漢字の使い分けですが、基本的に1人、2人、3人という言い方は広く使われていて、またカジュアルな会話の中でも使うことができます。一方、名を使った言い方はどちらかというと比較的固い正式な印象の表現です。例えば、会社とか店が参加者、出席者、来店人数などを数えるときに名と言います。例えば、今日の会議の出席者は10名です。今回のイベントの参加者は1000名です。このように使います。今回ホテルのスタッフの方は1人と言いました。1人ですか？おはようございます。お一人ですか？はい、1人でお願いします。続いて私がこのように言いました。はい、1人でお願いします。おはようございます。お一人ですか？はい、1人でお願いします。スタッフの方が1人ですかと聞いて、実際に私は1人だったので、はいと言いました。はい、1人でお願いします。おはようございます。お一人ですか？はい、1人でお願いします。今回私は1人でと言いましたが、実際にはこのでの後ろには動詞をつけることができます。例えば、1人で利用します。1人で食べます。このように後ろに動詞をつけて完全な文で話すことができます。でも今回私は後ろの動詞の部分は言わないで、1人でと言いました。はい、1人でお願いします。お
おはようございます。お一人ですか？はい、一人でお願いします。続いて、お願いしますという表現。今回私は朝食を食べるためにこの会場へ行きました。スタッフの方はこの後私の受付をして席へ案内してくれます。その受付や案内をお願いするという意味でお願いしますと言いました。はい、一人でお願いします。おはようございます。お一人ですか？はい、一人でお願いします。今回のホテルは宿泊のチェックインをした時に朝食券が配られました。私は朝食券を直接持ってその会場へ行きました。一般的には朝食券には部屋番号や名前が書かれています。なので朝食券をもらった場合にはそれをそのまま持って行ってスタッフの方に渡せば OK です。でも朝食券がない場合もありますよね。その時は入り口で自分の名前や部屋番号を伝える必要があります。そのような朝食会場の場合、スタッフの方はこのように皆さんに質問をします。例えば、お名前をお願いします。お名前をお伺いしてもよろしいでしょうか。このように聞かれたら皆さんは自分の名前を答えます。そして部屋番号を聞かれる場合は、例えばこのように聞かれます。お部屋の番号をお願いします。部屋番号をお伺いしてもよろしいでしょうか。このように言われたら皆さんは部屋の番号を言います。今回は私は朝食券を持っていたので、それをそのまま渡してお願いしますと言いました。おはようございます。お一人ですか？はい、一人でお願いします。続いてスタッフの方が朝食の内容を私に確認してきました。和食ですね。和食ですね。はい。はい、こちら。ありがとうございます。ホテルの朝食は主にこの2種類があると思います。一つは決まったメニュー、例えば定食などのメニュー。そしてもう一つはバイキングです。バイキングはたくさんの料理が並べられていて、自分で好きなものを取るスタイルですね。それを日本ではバイキングと言います。主にこの2種類がありますね。で、今回私が宿泊したホテルは定食の形で食事を提供しています。そしてその定食は2種類あります。一つは和食、もう一つは洋食です。で、私は和食を選択したので、その朝食券には和食と書かれていました。それでスタッフの方は確認のために私にこのように言いました。和食ですね。和食ですね。はい。はい、こちら。ありがとうございます。このですねというのは相手に確認をするときによく使われます。例えば授業が始まる時間が10時ということを私は知っています。でも念のために確認をしたいという場合には相手に授業の開始時間は10時ですねと言います。このようにですねというのは確認をするときに使います。今回は朝食の種類についてですねを使いました。和食ですね。和食ですね。はい。はい、こちら。ありがとうございます。そして私は間違いがないと思ったので、はいと言いました。和食ですね。はい。はい、こちら。ありがとうございます。続いてスタッフの方が朝食のメニューが書かれた紙を私に渡しながらこのように言いました。はい、こちら。和食ですね。はい。はい、こちら。ありがとうございます。こちらには主に2つの意味があります。一つは場所を表すここ。もう一つは物などを表すこれです。今回の場合は朝食のメニューが書かれた紙を私に渡しながらこちらと言ったので、その意味はこれと同じです。はい、こちら。
和食ですね。はい。はい、こちらありがとうございます。で、今回のスタッフの方、私がはいこちらと言われて受け取りながらすぐにありがとうございますと言ったので、ちょっと後ろの部分が小さくなってしまいました。もし完全な文で言うんだったら、例えばこちらをお持ちくださいとか、こちらをご覧くださいというふうに言ったと思います。今回はちょっと私の会話がかぶってしまったので、こちらだけ聞こえました。今回のこちらの意味はこれです。和食ですね。はい。はい、こちらありがとうございます。こちらを使った例文としては、例えばこのようなものがあります。こちらが朝食券です。こちらの資料をご覧ください。これは全部これという意味です。そして場所を表す意味だと、例えばこのような例文があります。こちらでお待ちください。お出口はこちらです。これは場所を表すここと同じ意味です。今回の朝食会場での会話では、実は次の部分でもこちらが出てきます。この次に出てくるこちらは場所を表す意味のこちらです。ちょっとこの後注目してみてください。和食ですね。はい。はい、こちらありがとうございます。続いてスタッフの方が私の席を案内してくれました。席こちらの方でお好きなところをどうぞ。席こちらの方でお好きなところですか？またこちらが出てきました。今回のこちらは場所を表すこちらです。今私が座る場所について教えてくれているので、こちらといった場合、それは場所を表すここという意味になります。席こちらの方でお好きなところをどうぞ。席こちらの方でお好きなところですか？続いての方という表現を見てみましょう。これも会話でよく使われます。ここで使われている方というのは方向とか場所を表します。例えば上下左右とか東西南北とか、ある目印になるものの方向とか、そういうのを表すときに方と言います。何の方という形でよく使われます。今回はこちらの方と言いました。席こちらの方でお好きなところですか？スタッフの方が私を案内してくれて、具体的にこちらとは言わず、こちらの方と言いました。なので、スタッフの方が案内してくれたそのあたりの席であれば、どこでも座っていいということになります。席こちらの方でお好きなところをどうぞ。席こちらの方でお好きなところですか？方を使った例文としては、例えばこのようなものがあります。西の方から雨雲が近づいています。川の上の方に小さな小屋がある。駅の方へ歩いていきましょう。これはすべて方向とか場所を表します。今自分がいるところから見て、西、その方向から雨雲がこちらの方へ流れてきますという時には、西の方から雨雲が近づいています。また一本の川があって、その川の上、真ん中、下というその場所を表す時にも、上の方、真ん中の方、下の方と言います。それから駅の方という目印になるような建物とか場所の名前を入れて使うこともできます。例えば東京の方とか渋谷の方とか、このように地名とかね、具体的な目印になる場所の名前を入れて使うことができます。今回例文だと、駅の方へ歩いていきましょう。今自分がいるところから見て、駅は例えば、こちらの方向にあります。じゃあこの駅があるこの方向に向かって歩いていきましょうという時に、駅の方と言います。駅の方へ歩いていきましょう。今回は私が座る席についてこちらの方と案内してくれました。席こちらの方でお好きなところですか？
続いて、お好きなところというこの表現を見てみましょう。ところというのは場所、空間、位置などを表す表現です。なので、お好きなところイコールお好きな場所とかお好きな席の位置と置き換えることもできます。席こちらの方では好きなところですか？ところを使った例文としては、例えばこのようなものがあります。将来どんなところに住みたいですか？どんなところイコールどんな場所です。将来どんなところに住みたいですか？今回はお好きなところと言いました。これは場所、位置、空間を表す表現です。席こちらの方では好きなところですか？それからお好きなところというこの表現の最初の部分、おにも注目してください。名詞におまたはごをつけると、より丁寧な印象を与えることができます。席こちらの方では好きなところですか？お、ごをつけた表現として、例えばこのようなものがあります。お好きなところ、お飲み物、お店、お友達。これらはおをつけます。そしてごをつけた表現は、ご利用、ご満足、ご出席、ご家族。このようなものはごをつけます。基本的には和語に対してはおをつけて、漢語に対してはごをつけます。このような基本のルールがあります。それからカタカナの言葉には基本的におまたはごをつけないというのも、基本のルールとしてあります。なので、例えばクレジットカードに対しておクレジットカードとかごクレジットカードとは言わないです。それがお客様のクレジットカードであってもカタカナなので、そこにはお、ごはつけないで、そのままクレジットカードと言います。今回スタッフの方は好きなところという単語に対しておをつけてお好きなところと言いました。席こちらの方では好きなところですか？そして最後にどうぞと言いました。これも会話でとてもよく出てきます。席こちらの方では好きなところですか？このどうぞという表現は会話の中でとてもよく使われます。今回の意味は、どうぞ座ってくださいとか、どうぞ選んでくださいという意味です。席こちらの方では好きなところですか？席、こちらの方でお好きなところどうぞ。席こちらの方では好きなところですか？どうぞを使った例文としては、例えばこのようなものがあります。遠慮しないでどうぞ食べてください。みんなで食事をしていて、ある人があまり食べていません。ちょっと緊張している様子です。その時に私はその人に対して遠慮しないでどうぞ食べてくださいと言います。ここで私が言いたいのは、遠慮しないでどんどん食べてください。もっとたくさん食べてください。好きなだけ食べてくださいです。その時にどうぞと言います。相手の行動を促すイメージです。遠慮しないでどうぞ食べてください。それから例えば隣の人がペンを忘れて困っています。私のところにはペンがたくさんあるので貸してあげようと思ってこのように言います。どうぞ使ってください。またカフェで新しく店に入ってきたお客さんが私に対してこのように聞きます。隣の席は空いていますか？私は答えるときにこのように言います。はい、どうぞ座ってください。今回はスタッフの方が私に対して好きな席を選んで座ってくださいという意味でこのように言いました。席、こちらの方でお好きなところどうぞ。席こちらの方では好きなところですか？
今回のこのスタッフの方の会話は実はいろいろと省略がありますね。助詞の省略とか、どうぞ、何をどうぞというその具体的なこととか省略があります。もし完全な文で書くなら、例えばこのようになります。席はこちらの方でお好きなところをどうぞ選んでください。席はこちらの方でお好きなところにどうぞ座ってください。このところの後ろにどの助詞を置くかというのは、その後の動詞によって決まります。座るだったら、お好きなところに座るです。選ぶだったら、お好きなところを選ぶとなります。今回は後ろの動詞の部分がないので、助詞も省略されて、そのままお好きなところをどうぞと言いました。席、こちらの方でお好きなところをどうぞ。席こちらの方でお好きなところ。続いて、この朝食会場についていろいろと紹介をしてくれました。お飲み物、こちらからどうぞ。お飲み物こちらからどうぞ。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、ここでもまたおが使われてますね。飲み物という名詞をより丁寧に話すためにおが付けられてお飲み物となっています。お飲み物、こちらからどうぞ。お飲み物こちらからどうぞ。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。そしてまたこちらが出てきました。今回のこの文の中だと、こちらは場所を表すここと同じ意味です。そのホテルの朝食会場に飲み物がたくさん並べられている場所があります。そこを指して、お飲み物をこちらからどうぞと言いました。お飲み物こちらからどうぞ。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。そして最後にまたどうぞが使われています。ここでの意味は、どうぞ選んでください。どうぞ取ってください。どうぞ飲んでください。このような動詞が後ろにつけられます。でも今回このスタッフの方は具体的な動詞は言わないで、どうぞと言いました。お飲み物をこちらからどうぞ。お飲み物こちらからどうぞ。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。それに対して私は、はい、ありがとうございますと言いました。お飲み物こちらからどうぞ。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。続いてスタッフの方は追加の情報も教えてくれました。豆腐もございます。お飲み物こちらからどうぞ。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、このホテルではオリジナルの豆腐も同じように飲み物の隣の場所で提供していました。それでそのことについても紹介してくれました。豆腐もございます。お飲み物こちらからどうぞ。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ございますというのはありますと同じ意味です。これはとても丁寧な表現です。豆腐もございますイコール豆腐もありますです。お飲み物こちらからどうぞ。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。例えば皆さんがインターネットで見つけた洋服について店員さんに質問をするとき、この服ありますか？皆さんはありますか？と聞きます。そして店員さんはこのように答えます。はい、ございます。こうやって接客をしている方が特にございますという表現をよく使います。今回はホテルのスタッフの方がありますという意味でございますと言いました。豆腐もございます。お飲み物こちらからどうぞ。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、それでは日本語の字幕がついた動画を見てみましょう。今一つ一つの表現について学んできたので、日本語の字幕がある動画を見たときには、なんとなく全体の会話がわかるはずです。
挑戦してみましょう。ではどうぞ。おはようございます。お一人ですか？はい、一人でお願いします。和食ですね。はい。はい、こちらありがとうございます。ぜひこちらの方でお好きなところどうぞ。お飲むのこちらからどうぞ。はい、ありがとうございます。豆腐もございますし。はい、ありがとうございます。はい、いかがでしたか？おはようございます。和食ですね。どうぞなど何か聞き取れた部分がありましたか？それでは最後に字幕がない動画を見てみましょう。今日この動画を見始めた段階では何もわからなかった方も今ならわかる部分が増えているはずです。ぜひ自分の知識が増えた、聞き取れる部分があるということを実感してください。それでは挑戦してみましょう。どうぞ。おはようございます。お一人ですか？はい、一人でお願いします。和食ですね。はい。はい、こちらありがとうございます。ぜひこちらの方でお好きなところどうぞ。お飲むのこちらからどうぞ。はい、ありがとうございます。豆腐もございますし。はい、ありがとうございます。はい、いかがでしたか？今日はホテルの朝食会場での会話をご紹介しました。また今後私が動画を撮影する機会があったら、また別のね会話の表現もご紹介したいと思います。はい、それでは本日の動画はここまでです。皆さんご視聴ありがとうございました。この動画がいいと思ったらぜひグッドボタンとチャンネル登録、それからコメントもお待ちしています。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。